さ
は王子動物園にお越しくださいまして誠にありがとうございます。当園は間もなく閉園の時間となります。ご来園の皆様はお帰りの際お忘れ物のないようにお気をつけください。お車でお越しのお客様にお知らせいたします。動物園閉園に伴い駐車場も閉門いたします。駐車場出口付近は大変混雑しますので気をつけてお帰りください。本日のご来園誠にありがとうございました。王子動物園にお越しくださいまして誠にありがとうございます。当園は間もなく閉園の時間となります。ご来園の皆様はお帰りの際お忘れ物のないようにお気をつけください。お車でお越しのお客様にお知らせいたします。動物園閉園に伴い駐車場も閉門いたします。駐車場出口付近は大変混雑しますので気をつけてお帰りください。本日のご来園誠にありがとうございました。Thank you for visiting the Oji Zoo. The zoo will be closing soon. Please be sure to take all your belongings with you as you leave. The following is a message for visitors who arrive by car. The zoo and parking lot will be closing soon. Please take care when leaving, as the parking lot exit will become crowded. Thank you again for visiting the Oji Zoo. 오지동물원을 찾아주셔서 대단히 감사합니다. 이제 잠시 후면 저희 동물원의 퇴장 시간입니다. 찾아주신 고객 여러분께서는 돌아가실 때 잊으신 물건이 없도록 주의해 주시기 바랍니다. 자동차로 오신 고객
여러분께 안내 말씀드립니다. 동물원이 폐장하면 주차장도 문을 닫습니다. 주차장의 출구 부분은 매우 혼잡하오니 안전에 유의하면서 돌아가시기 바랍니다. 저희 동물원을 찾아주셔서 다시 한번 감사드립니다. 非常感谢您今天光临王子动物园。本公园马上就要到，入园的游客们在离开的时候，请注意不要忘记您的随身物品。向开车前来的游客播放通知：随着动物园关门，停车场也会关闭。停车场的出口附近会出现拥堵。 请您在离开时注意。非常感谢您今天的光临。動物園にはいなかったけど。ここ動物園だよ。ここ動物園。ここも動物園。ここも動物園。さっきのも動物園だったけど。見た？両方動物園？
なんでここにいるの？今ご飯してる。何食べてんの？なんかご飯。あそこにさ、雪をかけて。めっちゃすごいね。なんかご飯いらない。